プログラム18番乳児部 A 劇狼と7匹の子ヤギ。あるところにお母さんヤギと1匹のかわいい子ヤギが住んでいました。子ヤギたちはとても仲良しです。今日もみんなで遊んでいます。お母さんヤギは子ヤギたちが遊んでいるのを見るだけでとても幸せです。子ヤギたちはお母さんヤギの近くに集まって言いました。お母さんヤギは困りました。今朝のニュースでアナウンサーが言っていました。悪い狼さんに気をつけてください。お父さんお母さんのお話が聞けない子ヤギさんは狼さんに食べられてしまいます。お母さんヤギはとても困りました。子供たちだけを残して森に食べ物を探しに行っている間に狼が来るかもしれません。でも食べ物を探しに行かないと子供たちがお腹を空かせてしまいます。お母さんヤギは言いました。お母さんは森に行って食べ物を探してきます。狼が来ても絶対にドアを開けてはいけません。わかったかな？狼の声はとても怖い声です。怖い声でドアを開けてって言われたら開けていい？狼さんの足は黒い足です。黒い足でドンドンとドアを叩いたら開けていい？お母さんヤギは森へ出かけました。子ヤギたちは楽しく遊び始めました。狼は思いました。おいしそうな子ヤギたちだ。狼はガラガラ声で言いました。ドンドンドン。お母さんだよ。開けておくれ。母さんじゃない。開けないよ。狼は薬屋さんに行って声がきれいになる薬を買ってくることにしました。狼は薬屋さんから戻るときれいな声で言いました。
ドンドンドン。お母さんだよ。開けておくれ。お母さんの声だ。やったー。子ヤギたちはドアを開けようとして思い出しました。お母さんの足は狼さんの足は足を見せて。黒い足だ。狼さんだ。開けないよ。狼さんは粉屋さんに行きました。小麦粉を分けてもらうと足に塗りました。子ヤギの家に行くとドアの窓から白い足を見せて言いました。トントントン。お母さんだよ。開けておくれ。子ヤギたちは声がきれいで足が白いのでお母さんだと思いました。そこでドアを開けました。やったー。お母さんだ。狼さんだ。逃げろー。1匹目はテーブルの下へ、2匹目は戸棚の中へ、3匹目は暖炉の上へ、4匹目は腰掛けの下へ、5匹目は隅っこへ、6匹目は暖炉の下へ、7匹目は柱時計の箱の中へ。でも狼はそれを見つけてガブリガブリと飲みました。ただ時計の箱に隠れた一番小さい子ヤギだけは見つかりません。狼はお腹がいっぱいになったので寝てしまいました。お母さんヤギは帰ってきてびっくりしました。机や椅子はひっくり返り、カーテンはビリビリです。子ヤギたちを探しても誰もいません。時計の近くに行くと一番小さい子ヤギが隠れていました。お母さんヤギは一番小さな子ヤギから話を聞くと、悲しくて悲しくていっぱい泣きました。お母さんヤギは寝ている狼を見つけました。そして狼のお腹に耳を当てました。お母さん、助けてー。お母さんヤギは子ヤギたちがまだ生きていることを知って喜びました。そして急いでハサミを持ってくると狼のお腹をチョッキチョッキと切りました。お母さんヤギは子ヤギたちが全員出てくるとみんなを抱きしめました。そして狼のお腹を縫いました。子ヤギたちは喜んで踊りました。
これで狼と7匹の子ヤギのお話はおしまい。バイバーイ。